僕だけが取り残されたようで、友達が幸せそうに見えた。でも最近じゃ自分をもっと好きになろうとここに決めたんだ。最後にかけてみたいんだ。 Last more chance 僕は確かめてみたいんだ。目を閉じればみんなの声が聞こえてくる。 Give me a chance 願いを形にできるように、この声が君に届くように、素晴らしい明日になるように。どうも、どうもジェリンです。どうぞよろしく、くそ。よろしくお願いしますということでね、ちょっと、まあ、今日もね、競馬の話し合わせてもらうんですけど、まあちょっと軽く、ちょっと飲酒してるんで、もうほんとね、今日はちょっと一線超えるなよって感じなんだけど、マジで。うん、まあちょっとね、ラストチャンス。まあ、今スパイラル、まあ今日はね、スパイラルの話をしていくんだけど、置かれてる状況はそんなに、まあ、簡単ではないと。うん、マジで。うん、脱税するほど儲かりたい、まず。まずな。まずそっからだよっていう。おー、そうそうそう。これ聞くということは何か。いや、何かあったというか、まあ、一応、デビューするまでは、スパイラルにとっては、本当に、一回一回、うん、が、正念場なんで、マジで。一口、全口です。はい。あらゆるところでの全口なんですけど、まあ本当に、まあその、一つ一つがね、うん。まあやっぱデビューの前なんで、それが、本当に、なんて言うんだろう、勝負だなっていう、マジで。うん。なんで本当全力でどうもクルーズさん、地方競馬でお話しやってますジェミンです。どうぞよろしくお願いします。ドワンゴさんがやってる今リアルダビスタの5連先輩です。どうぞよろしくということで、今日はねこのコミュニティで名前つけてもらったスマイルスパイラルが、まあ、ちょっとデビューを迎えるにあたり、まあ、まだちょっとねまあ、ぶっちゃけ言うとまあ、発送検査ってゲートを出る検査で落ちましたっていう不合格みたいなね、それを踏まえて次こそは合格しようぜみたいな、そんな配信をね、ちょっとやらせてもらってます。よかったらね、聞いてってね、どうぞよろしく、メガドッグ、ワンワン、みたいな。ちょっと、足らないよ、これ、枠が。毎回思うんだよ、足らないよ。マンコとか言うな、これ。マンコとか言うなっていう。そうそうそう、いうことで。まあ、そんな中で、まあ、スパイラルがね、もう本当に、頑張ってるよっていう、今その状況を、まあ、皆さんにお届けする。まあ、これが、まあ、俺の役目だなと、マジで。まあ、ちょっと、今日は、まあ、すいません。ちょっとそんな大事な時にね、ちょっと軽く飲酒なんですけど、もうほんとね、これね、誰も言わないんでね、もう俺、ちょっと言わせてくれよと、マジで。もうね、めっちゃ働いてる、ほんとに。もうね、もう鼻毛が出るほど働いてるよ、みたいな。まあ、焼け酒ではないんだけど、なんて言うんだろう。ね、働いてます。ほんとに。お金が必要なんです、今。お金が必要なんで、もう、働くんですけど、鼻水が止まらない、本当に。今日はね、ちょっと、なぜかしらみたいな、そうそう、あ、自信満々で買った万芸の馬券が確定したらか、ハゲの屋さんなんだってね、どうも、ハゲのです、どうぞよろしくします、みたいな、これね、万芸当たるんだけど、なんか見てばっかり、どうぞよろしく、みたいな、そうそう、いいから、なんなんだよ、これ、汚いっつだっていうね、このデストップ、どうもどうも、ジェリンです。どうぞよろしくお願いします。ことでね、まあ、今日、まあ、ちょっとスパイラルのね、ちょっと話をね、がっつりしていこうと思います。あとね、まあ、ちょっとこの後、まあ、次役までね、俺の体力を持てば、サマーセールの話もしようかな、みたいな、そうそう。臭い！何なんだよ、マジで、これ、臭いとか、これね、ほんと、お食事中の皆さん、ほんと、申し訳、みたいな、これ、何なんだよって、これ、そうそうそう。ということで、こちらね、スパイラルのちょっと動画をね、上げさせてもらいましたってことで、こちら、うん。見ようか、マジで。生理的に、
もうな、性的とかね、そういうなんか、根本を否定する言葉良くないみたいな、これ。おー、働けど働けど。わー、暮らしなくなず。手を見れば、我が手は、なんだ、どこ行ったんだ、みたいなね。そうそう、そういう話だよって、これ。松坂も、こんばんはってことでね。そう、なんだなんか、汚かった。なんだこれ汚かったって、これ。何回連続、臭く、もうね、臭くはない。本当に。インターネットだから臭くないっていう、これ。そうそう、おー、バイオテロってね。まあ、ちょっと、生物化学兵器ですか、みたいなね。そうそうそう。ねえ。なんだこれ、ちょっとね、待って、鼻がね、俺なんかテレビで見たんだけど、なんか鼻、周期鼻の色、俺ね、ないんですよ。嗅覚がほぼゼロで、うん。もうね、まあ、うちの妹の子供がね、まあ、うちの妹は量産型なんで、三人子供いるんですけど、もうね、あー、かわいいな、よしよしゃーって言ってね、お尻ね、ぐわーってやったら、うんこ漏らしてたっていうね。全然気づかなかったみたいな。そうそう。鼻炎なのかな？なんかね、多分ね、なんかテレビやってたんだけど、なんだろう、病気？うん。病気らしくりんで、太陽系みたいなね、そうそうそう。いうことで、いろいろね、問題あります。ただね、馬主やる上で、別に嗅覚がゼロでも、別に問題なしみたいな、そうそうそう、なね、しょうもない遺伝子残すなって。遺伝子残させてくれよ、マジで、これ。相手、マジで。そうそうそう、いうことで、長井くんにも聞か、もう長井くんね、今日、まあ、言ってしまうとですね、鴨宮くんはね、なんだっけ、10日間絶対安全の打撲？うん、いうことで、今乗れませんと。まあ、うちの馬が暴れたんでね、大事な時に、そうそうそう、いうことで、代わりにね、今を輝く、園田の新人ジョッキー、長井くんにね、今乗ってもらってますっていう、そうそう、パソの種はすべてティッシュ、そう。これほんとね、このね、俺の精子が、いけ、まあ、いいかよって言って、ピッて出た精子をティッシュで受けるんだけど、このティッシュに包んだのは、畳んで、もう、スペースがないですよね、と。この、でも、まあ、俺の遺伝子、多分、一回あたり、何人ぐらいだろう。まあ、多分だけど、まあ、1800人ぐらいが、ゴミ箱に捨てられるわけですよ。これは、大丈夫なのこれ、法律的に。マジで。3でね、何いると思ってんの ?35 億みたいな。まあ、そう、35億いるわけはわかんないけど。でも、この精子は、大丈夫。ティッシュめちゃ、まあ、ティッシュは臭いです。まあ、すぐ捨てますけど、そうそうそう。何が早く。何なんだよ、君ら、本当に。イライラ、カルシウム。うん。カルシウムが足りてませんよってね、これ。そうそうそう。動画再生しろ。お前だけが忙しいわけ。いや、別に忙しいって言うね。ただね、めっちゃ働いてるっていうアピールはさせてくれっていう。お忙しい。いや、むしろこれ言わせてくれ。忙しいっていうのは、自分の能力が小さいっていうことを自己申告してることじゃないですかと。つまり、な、もう、キャパ多い人は、いや、全然忙しくない。マジ余裕なんですけど、マジ余裕なんですよ、マジで、みたいな。こうね、タバコだからパンパンバンバンみたいな。俺タバコ吸わないけど、まあ、吸っちゃう系みたいな。マジで、うん、そのぐらいまでやれるよねとね。でキャパない人が忙しい、もう超忙しいんですけど何か問題でもみたいな、そうなるでしょみたいな。おう、その差マジで、うん、お前放送ばっかして本当暇バカ、それちょっと真相心理追求しないでみたいな。そうそう、個人情報売るってあるな、なんか個人情報売る会社でね、いいですか、個人情報売る会社で JRI のマジになれますかっていう。おう、そこ、マジで。ちゃんとね、やっぱり、社会貢献をしないとみたいな。まず、パーシーかって、それは俺の甥っ子じゃねえか、二人目の。なんで、いいか、俺の、まあ、妹のね、子供が三人いるんだけど、そのうちの長男の誕生日に、もう仕方ねえなと言って、もうなんかもう買ってこい。まあね、子供だから、買うもんなんてそんな限られてると思ったら、バカマジで。何ポケモン3&ムーンの両方買いやがって、両方な。おう。かつ、本体持ってないって言ってな、ニンテンドー DS？ おう。だ、まあこれで3万よ、3万。な？それで、関係ない、長男のが誕生日だったんだけど、次男が、へって言って、なんか、パーシーのなんか、機関士トーマスのね、パーシーのなんか、レールの乗るやつを、買ってきやってバカある、マジで。3万8千、なんか、ちょ、わかん、なん、値段忘れたけど、これ、長男自分ちょ、どこだよ、だから、これ。彼が、次の馬の、シンバの値段が減ります、マジで。うん、そうそうそう、だった、キャバクラに使うよりは確かにいいね。うん。
もうな、言っていい、マジで。な、君だな、キャバクラとか行っちゃダメ、マジで。おあそこには、ノーライフ、ノーチャンス。もうマジで。お人生すら、チャンスも何もないよっていう、これ。ほんとね、あの、ジェニー先輩言ったらマジで、ほんとに。そうそう、マジか、早く、君を、社会不適合者。わかりましたってことで、ちょっと行こうか。クイック。おまあ、スパイラルね、ちょっと行きましたってことで、おあ、ちょっともね、まあ、一回ゲート審査ちょっと落ちましたけども、本当に渡瀬先生をよく頑張ってくれてて、おここまでで多分ね、ケアしてくれる調教師の先生は多分いないよ。ほんと。世の中、ノーモーコン、ノーライフ。俺のさ、俺の話じゃねえから、それ。俺の話じゃねえから、それこそ。これ、どうやって大きくするんだろう、大きくして。いや、俺もね、大きくしたいんだけど、ちょっとブンって伸ばしてとか、ブン！はい。どうこれ。大きくなった？おう。なんか、削られたものもあると思うんだけど、これ。これで OK？ うん。これ、ブンって大きくした。俺の、多分パソコンの最大スペック。マジで。お左、だ左、もうここはね、どうにもならない。これ立てらんなもんなって。これもう、和田先生に、すいません、横で撮ってもらっていいですかって言うしかないだろ、これはマジで。おもう、そう、え早く見せてね。なんなん、もうね、あっちこっち、あっちこっちみたいな、これ。おということで、まあこれ、ゲート練習、動画もほんとね、和田先生、リチにちゃんとね、送ってくれるんだよ、マジで。これ。なあ、君らにも、やっぱ今のスパイラルの状況もう、言っとくけど、毎回言うけど、これ、クロバの能力以上だから、マジで。そこんとこよろしくメカドックっていう話なんで、あとは、ゲートさえ抜ければみたいな、これ長井くんね。うん。これ、和田先生。で、これは、キュウムイさん。うん。和田先生のあつしくんかな息子さんみたいなね。そうそうそう。じゃあ行きますってことで。いいか、行くぞって。動画、これから。うん。じゃあ行きますよって。じゃあクリックってことで。うん。待ってる？待ってる？おう。な、前回、まあ、素人スターターのせいで、もう尻とかにバチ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 これ、ゲート、なんだろうこれ、おう、後ろの扉ぶつけられて、まあ、パニック状態の、ね。スパイラルも、今はもうね、どんだけ C にぶち込まれても、全然いけると。おうかかってこいよ、マジで、みたいな、これ。もう、尻とか、こう、扉とか全然、おら、ほら、渡瀬先生が考えても、効かないんですから、マジが問題でも、みたいな。おうすげえだろ、マジで。ここまで仕上げてくれたんだよ、本当に、私、救車で。おうほら、右、どんどん叩いても、全然効かないんですけど、マジで。おうかかってこいよ、みたいな、これ、スパイラル。おうマジで。俺が乗っても多分いける、今。マジで。ほら、ほら、これ。ちょっと卑猥ですけど、これね、手は。おう卑猥ながらも尻触っても大丈夫、みたいな。おういや、違う間じゃないよ、これ。なんで違う間やねん。動画だけ、ちょっと違う間で撮って、まだ安心したとこ、バカ野郎、みたいな。バカ野郎、みたいな。そんなことねえからっていう。そうそうそう。ちょっとね、不安になる。うん。でもね、ごめんな。違う間って言われても、俺尻見ただけで自分のものかどうかわかるから、マジで。おうでもね、若干不安。おう若干不安やけど、みたいな。そうそうそう。どうこれ、マジで。おうなもう一回見ようか、もう一回。おうこんだけ尻に、バチコン、バチコン、ぶち込んでも、もう全然ひるまないですが、はぁ、なんか問題でもありますかみたいな、これ。うん。別の場じゃねえしって、これだから。それね、言われたらほんと不安なんだ、ほんとやめてみたいな。そうそうそう。ゲート試験、いや、落ちたよ、だから。ゲート試験落ちたから、今もう一回練習し直してんだろうかって感じで。もっと、いや、超激しいだ、これ。見てよ、これ。バチコン、はい、バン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 、みたいな、これ。おいおいおい、みたいな、これ。渡先生が相当厳しめに言ってる、これ。おうなこれ。すごく編集じゃねえし、みたいな。おほら、どんどんどん、な隣のゲートが、なプレッシャーセンド3区で、ちょっとゲート悪いです、暴れました、みたいな。こういうのバンバン言っても、全然問題ねえし、マジ、みたいな。おで、ちょっと卑猥ですけど、これ。おちょっと卑猥ですけど、これ、ね、尻も触ってますよ、みたいな。おここまでもうね、しっかりやって、ゲート、いや、だからゲート、まだよ、まだよ。おゲートからまだ出すのまだよっていう。おう、順々だから、順々。うん。すごくね、これ。おうもう、いけるんちゃうみたいな、マジで。おうもっと乱暴になっちゃってな、さ。いや、十分やろ、こんだけ。一回トラウマいっぱい刻んでられるから、マジで。一回、もう、
もうほんとな、ちょっとまあ見せてやる。今日見てない人に向けて、どっから這い上がってきてるのか見せてやるだろ。なんでしたるくやねん、これ。したるくじゃねえし、みたいな。ちょっと待ってよ。どこだ？うん。いや、じゃあ、したるくじゃねえし、ああ、もうちょっとなんだ、これ。ちょっとマジで。どうやって行くんの、これ、ちょっと。一個戻る。おじゃあ、したるくじゃねえ。スパイラルと。うん。そうそう。で、したらくは、ちょっと忘れてください、皆さん。はい。ちょっと休養中なんでっていう、スパルね。そうそう。で、なんだっけ。そう。前のゲート試験と、もうちょっとな、これ、バンしないでね、これ、ドワングさん。ほんと、このレベルよ。マジで。ちょ、これ、結果論なんだけど、おう、行こうか、マジで。ちょっと、心臓やから見ないでねっていう、おう。その本場のゲート試験はマジで。じゃあ通報しないで本当に。それだけ勘弁してっていう。うん。これ。いいか行くぞ。これな。同じ馬だからな、これ。ぐーっと回して。これ通ったらもうデビューよ。うん。これ通ったらデビューよ。な、馬主もすごい、しばらく。ほこれ。これ、カムミエ君。はい、これもう、10日間休養打撲。うん。いや、分かってない人がいるからっていう、これも同じ動画見せるけど、マジで。うん。このレベルから、今、這い上がってますっていう、マジで。うん。あの、後ろ扉を、このね、バイトなんだけど、この人だってね。うん。バイトくんが、ちょっと後ろからバーン閉めるときに、なんか、もういい加減にしろっていうレベルで、もうなんか、バチコーンをやったんで、もう、スパイラルが、びっくりしちゃったみたいな。マジで。もう、何か、バイトバカにするの、お前。だ、何回も言ってるけど、別にバカにしてるわけじゃない。慣れてない人たちが、ちょっとね、ちゃんと聞いてくれと、こう、新馬戦なんで、そんなコバみたいにバチンって後ろから閉めたら死ぬぞ。おう。そんな、普通に出られる馬じゃねえから、マジでっていう。そう話だよって、マジで。おう。イチャモンつけるんだったら、こう、大丈夫。なんか、だから、イチャモンではありません。もう結果論なんで、あ、もう、これね、こういう、妨害行為にも耐えるべく、な、今頑張ってます。すごい声出したのかって、マジで。おう。あの、おっさんは、東高軍団の、構成員。帰れだから、東高軍団帰れって、マジで、これ。そうそうそう。いうので、うちの大事なスパイラルが、もう、これマジで、これ、ちょ、アップしたの、マジで。傷もんされたんだけど、マジで、これ。バチーン切れて、これマジで。おぉ。そうな通常の人がネットでボロ。だ、何回も言ってるけど、な、俺は言ってんのは、あそこでね、ちゃんとね、そーっとね、そーっと閉めてもらったら、何の問題もなかったわけだ、マジで。おぉ、ゲートに挟まったっけ、まあ、その暴れた時に、切れたわけだよ、これが、マジで。そうそう。僕の知ってる、その、馬、そのだで骨折したぞっていう。まあ、うちの馬もね、その骨折ところが死んだ馬もいるよ、マジで。まあ、それはでも、まあ、別にそのだが悪いっていう話ではなくてだよ。おでも、今回はね、もっとね、静かに、さーっと閉めてもらったら、ハンガーね、ちょっと興奮しちゃったんで、ちょっと、手順があるのも、そしたら、こんなことにはならなかったと。うん。マジで、そう、そーっと締めるわけないだろう、レースは。だから、それは、新馬戦だったら、ちょっとね、ドキドキしちゃうから、ちょっとゆっくり締めてあげようね、とか、あるだろ、そんなもん、ケアとか、マジで。飛ばせんじゃねえんだからって、マジで。ちょっと、で、こんなうちの馬の傷もんよ、これ。見てよ、これ、肉やろ、これ。うん、トラウマな、いや、だから、ね、そのトラウマから、今ね、私先生が一生懸命ここまでやってくれて、なあ普通一つの馬に対してここまで時間使ってくれないよって、マジで。もう、自分で暴れたんだ。自分、暴れたんだ。バカやろ、マジで。暴れたのは何の理由ですかみたいな、マジで。怖いことなかったら何も暴れないんだ。だから、暴れない。なあこれ見てみるよ、マジで。どこ暴れてるよ、マジで。これ。全然暴れてないんですけど、マジで。おう。ほら。これ、ボッコンボッコン、これね。おう。こうやって、ちゃんと。おう。おらおら、みたいな。おう。全然問題ないんですよ、マジで。まだけにトラウマ。あとは面白いな。それ、そこは気づきませんでした。なんで、それは俺の手柄なんですよ。俺ね、俺が次まで行った時は、ジェニー、そんなオリジナリティあるのあるのみたいなね、ちょっと俺の手柄にしてください、みたいな。なんなんだこれ、ハゲマット。ハゲとか言わないで、みたいな。これ見てこれ、ガッツンガッツン言ってるから、これ。オラオラ、みたいな。全然いけるよ、みたいな。もうな、もういけるよ、これ、本当に。知ってる人だから大丈夫なんじゃね？知らない人だと同じ結果にならないかっていう。まあ、次のね、発想検査、太田先生もちゃんとね、やっぱり、
まあ、そこは言ってくれるし、まあ、キュームイさんとか、まあ、ジョッキー、カムユエ君か、長井君かわからないけど、まあ、万全を期してくれとはもちろん思ってくるよね。うん。そうそう。そうだの、まあ、なんか、ゲート入れるとき、蹴りで入れるよって、それ、挟まってたのだから、挟まってたのって、そのがねえから、そういうの。うん。馬を、まあ、馬、最優先主義みたいなね。そこはちゃんとやってるから、みたいな。ダバじゃねえし、いいか。新馬戦勝ったうちの馬、それ以上だから、これ。うん。育成牧場で。うん。そこ任せて、みたいな感じで。決闘サウスビーガス。いいですか、皆さん。サウスビーガスは、地方のリーディング、何位だと思ってんの？チャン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 チャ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 。1位。1位みたいなね。これちょっと転がり、1位みたいな。そうそうそう。もう、格が違うから待って。何だ、ダバすぎて夏、ホーミーか、夢とちゃうのかみたいな。誰がチューブやねみたいな。誰がチューブねみたいな。そうそうそう。だそこは、サウスの格違うからマジで。おう、サウスの勝率連打率を落とす。なんでそっちのネガティブ、ネガティブみたいな。ポジティブに行けよみたいなマジで。そうそう。で、すでに書いてます。その、いや、だ、それもね、結局小さかったからなんだよ。でもね、渡先生これ見抜いたね。これは大きくなると将来。おう、ほんでよ、今。何キロだと思ってんだよ、マジで。おう、ちょっと、そのだけ、見ようか、見ようか。おう、どれだっけ。そうの、ダークイック。うん。え、ダバ、ダバなんて言え、ダバじゃねえし、みたいな、マジで。おう。相当走る。まあ、デビューだけさせてねっていう話はあるけどね。うん。デビューはさせてねって話はあるけども、どうだっけ、これか。うん。あ、これそうなんだか。うん。の、ちょっと、脳検、これか。能力検査。うん。で、これで、これか？うん。これな、まあ、ちょっとこれ見ないで、これは見ないでね、これ。こっちは見ないでほしいんだけど、これな、うん。まあ、見えてるこれ。ここ見えてるこれ。460あるんで、マジで。お、買った時は400だった。お、まあ、この辺やっぱ先見性の目だよな、これ。お、明日の受賞会。な、何回も言ってる。うちの馬の話をさせてもらってますっていう。おう、成長は成長してるよ、だから。うん。だその、成長性を見抜くとこ含めて、やっぱり調教師の先生の相馬感だから、マジで。おう。だそこは、やっぱり、なんか、その、もう、買った時から完成されてるのは、まあ言ったら早熟とか、おう、いうレベルじゃないっていうのをここで証明してるみたいな感じで、おう、まあ、その2倍分増えてる。まあ、俺はね、もうちょっとジョッキーなんで、まあ体重落とすしかないよね、みたいな。そうそう。なんで耐えないの？それはそうだから。それは言わないで、みたいな、これ。おう、それは、もう右側に、言うな！バカ野郎、マジで、これ。だから、もう、タイムがないんですっていう。そうそうそう。まあ、なんで、なんとかね、次は、うん。通れるように、今、全力を尽くしてやってますよっていう。うん。そうそうそう。なんで、まあ、ここは、まあ、やれるよね、みたいな。うん。次は。それの証拠写真が、まあ、こちらですよっていう話では、マジで。うん。エンシンクローバーって、あ、そうなんだっていう。そうそう。上の馬も、あ、そうなんだ。え？どれ？うん。あ、イナクティエ？うん。まあ、どんな馬かしませんけど、でも、いいよね、タイムでって。うん。まあ、なんか羨ましいな、みたいな。そうそうそう。なんで松野社長にパスタばかり食ってんの？お金がないからです。はい。お金がないから、パスタしか食べられないんですよっていう。うん。そうそう。でも、もう、アル中なんで、もう、ご飯食べられなくても、お酒は飲みたいなって思っちゃうよっていう。なんでも、次、怖くなった。いや、次、怖くなったら、正直厳しい。うん。まあ、それは正直。だから、その格好はしてるよ。うん。なんだかんだ言って、やっぱり、渡先生も、頑張ってくれてるけど、やっぱり、その、限界点はあるから、それ、馬としてもね。うん。まあ、馬、7、ね、ジョッキー3とかね、まあ、言う言葉もありますけれども。うん。だから、覚悟はしてるよ。うん、だからそんなに簡単な状況ではないという、うん、そうそう。発想したのに不幸がなるのって、発想したのに不幸がなることも、まああるみたいだよね。ぶっちゃけ。まあ、現実路線として。うん、そうそうそう。ただ、なんて言うんだろう。まあうちは、まあ、発想ができてないっていう。まず発想しようか。うん。まず発想したよねっていう。うん。いつゲート試験最短で来週。うん。最短で来週の火曜日か。まあそこに、間に合うかどうかね、ちょっと、現点ではちょっと難しいと思うけど、まあ最短で来週はありますよねっていう。うん。俺は、もうね、君らはもうそうやって諦めてるかもしんないけど、俺は、絶対諦めないから、マジで。絶対スパイラルデビューできるし、
デビューした暁には、もう、全とぶっちぎり。おう、まあ、そうやな、800メートルだったら、もう3、まあ4、50秒。おう、50秒フラットぐらいでいくな、みたいな。そうそうそう。2位じゃダメなんです。ダメですね。競馬は1位じゃないとダメなんですよ。もう勝ち負けの世界なんで、マジで。おう、そこは、まあ全力で、ちょっと頑張ってもらうしかないよね、みたいな。そうそう。ゲート審査員の、にワイロ。いや、ワイロというか、もうさっきも言った通りだけど、もう、ただ俺は思うのは一つだけ。うん。もう、そーもう、そーっと閉めてくださいと。もう静かに。ただただ静かに、そーっと閉めてほしいと。もうそれだけ。贅沢は言えないよ、本当にマジで。もう、ただそれだけなんだよって、マジで。そうそうそう。北千住は、新馬戦、そうだ。行けよって。いや、行くよ、マジで。行けるんだって。ただな、残念ながら、まあ、馬主として、継続性を考えた上で、あれば、俺はまず働かなきゃいけないんだよ。お今この状況、馬が、まあ、怪我してます、休養してます、デビューできませんっていう状況ならば、俺はただ働くしかないんだよ。おだから、行きたいけども行けないと。お金がないので。そういう状況を考えてほしい、マジで。まずはね、現実的なところの話で。そうそうそう。そんなことしてて、検査通っても、実践で再検査になったら意味ない。そうそう、だからこうやって渡先生一生懸命こうなんか、実践の、なんか尻とかに、なんかぶち込まれた時にも大丈夫なようにやってるんだろうかっていう感じで、最近励ましくて当たり前だろ、だから、いけてないんだよっていう。そうそう、年収1700万、いつなの。あのね、これね、まあ JRA の話なんでちょっとまだ次役以降でやっちゃうんだけど、1700万いらないんだよ、ぶっちゃけ。おう、500できる。500で。うん。これは、なんだっけ。もうこれね、シャーダイ、共有、これでいいのかな？うん。これな。おもうこれ何回見てるかもうなんか、これ、もう、ね、聞いたよっていうの言うんだけど、これな。おまあ、1700万っていうのをね、一般的に言われております。これだ、俺ね、ちゃんと登録家にもね、確認した。おこれ。最低所得は500万。おうで、自分の会社、まあ俺のね、今自分でやってますと、ね、そこの会社の資産価値を伸ばしたらええわけ、マジで。うん。ジェラリチョンの40まで。おう40までやります。はい。これはもうずっとみんなと約束したこと。で、残されるのはあと1年。俺も39になったからこと、今月でね。そうそうそう。年収500ある。500はもう、それはもうちょっと頑張ったら、まあ、いけるよねっていうレベルなんで、これ。500はありますと。で、そっから、足らない分、まあこれ資産2億って書いてあるけども、まあ、うちの会社がちゃんとね、やっぱ儲かって、俺が頑張って、ちゃんと稼いでっていうところを、やりきれば、いけるから、マジで。35億のネタ振り。どこだよ、それ。もうちょっと分かりやすく言ってくれよ、みたいな。そうそう。会社の資産価値上がってんのっていう。まあ、分かんないけど、それはどうね、JR さんが評価してくれるかによるか分かんないけど、でも、頑張ってる、俺は。俺自身は。で、もちろん、売り上げをちゃんと作っていこうと。ね、利益を出そうというところで、頑張ってるんで、それは、もう JR さんの気持ち次第かなと、こういうふうには思ってますよ、マジで。うん。だから、電話で確認した時も、やっぱり会社の決算資料を出してくださいと。あ、もう、あ、やっぱりそういう風になりますよねと。あ、もちろんです。わかりましたとね。どうぞご覧くださいと。いうのを、言われてますので、まあ、そこは、想定通りかなと。うん。いうふうに思ってますよ。そうそうそう。なんで、まあ、これ、どこだっけ。社代なんだっけ。社代のホームページ。に書いてあるんでみんなも見てほしいけど、まず500を確保した上で、まあ自分の会社だから別に500だろうか1000だろうかそれ別に自分でやったらいいんだけど、やっぱりその会社の価値、まあ、そこは大事みたいな。逮捕されてねえよだから、ね、ギリギリセーフでみたいな。バカやろ。セーフというか別に何もしてませんみたいな。そうそう。だ、ハゲ歴もかけ、ハゲてるやつばっかりだろだから、そもそも、みたいな。そうそうそう。いうことで、まあこの辺全般的に OK みたいな。ああいうことでね、ちょっと時間になりましたので、で、月枠は、ということで、大事だこれね、自分の下を伸ばす上での、ね、次枠、はい、競馬、次、新馬、
サマーセールね、ちょっとやっていきたいと思いますんで、シンバのね、ちょっと情報、サマーセールのね、情報を分析しますんで、よかったら追約までお付き合いください。それでは皆さん、失礼いたします。じゃじゃん。